午後後でさ、アイロン借りても3人に髪をやってもらってます。しぶき美容室へようこそ。1回5000円になります。ちょっと高いんですけど。嘘。普通の美容室より高い。いや、ちゃんと払ってもらいますよ。払払えないんだったらちょっと、この中途半端な体で払ってください。体で払ってもらっていいですか。じゃあ後で。本当？じゃあちょっとドキドキしちゃう。だいぶ頑張れちゃう。いやでも今日ライブなんですけど、雪やばいね。雪やばいですね。坂とかさ、転びそうじゃない？ね。てかもうちょっと積もったらソリやりたい。ブーンって。やりたくない。赤坂サカスにさ、スケートできるらしいよ。ね。スケート。やりたいんですけど。やってきなよ。今？しかも一人で。ホワイトサカス。一人で。じゃあちょっと衣装で。どうぞ。衣装で滑ってこようかな。寒い。超キラキラだけど。でもめっちゃ目立つじゃん。そうだね。ナンパされちゃうよ。やん。ナンパで思い出した。さあちゃん。何？今日朝ね、電車でナンパされたの。電車の中で？電車の中で。勇気あるね、その人。そう、正面に座っててね。でもきっとね、ミサのキューティーさにね。マジ？いやでも朝ね、なんか普通に座っててね、多分顔とか死んでたと思う。じゃあこの動画でね、もし心当たりのある方はメッセージをね、コメントよろしくお願いします。僕ですと。いやさ、すごくない？見てたってことでしょ？すごいね。これはちょっとすごいね。今さあちゃんが変身してます。変身イエーイ。しぶきヘアになってます。いい感じ？これからです。これからどんどんはい盛り上がっていきます。前回もねやった時、ファンの人がね、遠くから歩いてくるさあこを見て全然別人かと思ってたって言ってた。どうしたのかと思ったって。こんなん持ってて。普段ね、こんなにさあちゃんなんで。そうなんですよ。やっております。美容室ミサ。はい。来たい方はこちらまで。こちらまで。よろしくお願いします。待ってます。